12時13分発、東海道線普通電車小田原行き、まもなく発車いたします。
11番線ドアが閉まります。
特に車内の荷物などをご利用される様は、今一度お手回り金をお納めください。
お乗りください。車内には部屋の落とし物なさいませんようご注意ください。まもなく大船に到着です。